起動速度やっぱり変わってないのに。なんだ。どういうこと？ねえ、どうしたの？大気圏に落ちる。マニュアルに切り替え起動コードを上げる。みんな待って。艦隊司令の指示を密集体系でマニュアルは。ちょっとね、どうしたの？何があったの？リーナさん、リーナさん。あと何人を地獄に送ればこの戦争は終わるのだろう。分かってたはずなのにね。みんな死んでしまった。私たちだけがのうのうと。やっぱりただ逃げ出したかっただけなのかな。この眺め、あんなに憧れてたのに。ダメよ、リーナ・テルボ。こんな顔上の二人には見せられないでしょ。結局
こんなのただの愚痴だもんね。まだ少しあるか。マイヤ、まだ終わらない？リエントリーシェルの状態確認は終わったよ。これからエール団のセーフティーを手動で戻してサスペンション確認して、まあ軌道離脱までには戻れるかな。了解。別にまだ急がないからよろしくね。ただあれ見逃すかもよ。こっちでもモニター開いてるから大丈夫。まあちょっとついてないわ。爆弾層がジャムるなんてさすがに初めてよ。古いお船だからかな。一人でお願いしてほんとごめんね。カーゴオフィサー兼任の時に限って。二人だからしょうがないよ。こんな大きい作戦初めてだもんね。ただでさえ人手不足なのにね。そりゃ私たちが贅沢は言えないんだけどさ。うちの2人以外にもルーキー多いって話だし。うまくいくよ。私たちはそれを信じてないと。まあいいや。ほら、私たち宇宙の大戸島じゃなかった、大先輩なんだから大船の演出ぐらいしないとね。でもそうね、その通りよ。今度こそ。バビロン作戦か。
そろそろ時間ね。ドラード3よりマザーグース通信要請受諾。ドラード4同じく接続しました。マザーよりドラードカッキー、おはようございます。で、大丈夫かな？よく眠れたかしら？はい、おかげさまで。無重力ってのも悪くないですね。ドラード4問題ありません。睡眠導入剤を使用しましたが許容範囲内です。あら、大丈夫？宇宙酔いとか？そこは大丈夫です。少々見つけなかっただけですから。ジョゼ、憧れの宇宙だもんね。興奮しちゃったのかしら。別にそんなことありませんわ。遠足前の子供じゃあるまいし。いいのよ、隠さなくても。こんな軌道まで上がってくる宇宙好きだもの。高ぶっちゃうわよね。テラボ注意までひどいです。でもよかった。最後の休息だからね。ここでしっかり体休めとかないと。2人とも初ダイブでしょ？作戦前にちょっとお話でもできないかと思って。あら、お気遣いありがとうございます、テルボ注意。リーナでいいわ、注意同士だし。で、ドラード4、ジャセット、本当のとこどうなの？宇宙。はい。その、憧れではありましたから。憧れか。ちなみにそれどっちやのかな？どっちというと？私も立場上いろんなダイバーを見てきたけど、大体みんな2種類に分かれるの。一つはダイバーっていう英士の最高峰に憧れてきたタイプ。腕に自信のある子が多いかな。もう一つは純粋に宇宙って世界に憧れてくるタイプ。実は案外少数派なんだけどね。ってことは、ジョゼはどっちもじゃない？どっちも？結構欲張りさんなんだね。もう、だからエレンは勝手に決めつけないでください。まあ、そうかもしれません。でもそれって英士ならあまり区別はつかないような気もしますよ。どういうこと？それわかるかも。私はダイバー目指してた気持ちの方が強いけど、言われてみれば実際そんな感じだし。何にせよ英士になった時点で宇宙に行く方法はオービットダイバーの資格を取ることだけ。つまり英士として腕を上げることと同義なんです。子供の頃から宇宙に憧れはありましたけど、純粋にその気持ちが残ってるのか、英士としての高みに登りたかったのか、なんだか区別がつかなくなってしまってるんです。そうそう、なんか一体化してる感じよね。確かにそういうものかもね。英士も宇宙もその意味じゃ似たようなものだし、シンプルにそれでいいじゃない。ただでさえジョゼンとこいろいろ複雑なんだしさ。そっちはもう折り合いついてますから、今さら。複雑？そういえばジョセット・ダンベルクールって
めんなさい。詮索するつもりはなくて。ああ、本当にお気になさらず。うわー、ダンベルクールってローラン・ダンベルクール、あのイケメン議員、もしかして親戚か何か。マイヤ聞いてたの？ってちょっとやめなさいよ。そうでリーナは言うけど、ジョゼちゃんはどう？マイヤさんでしたっけ？そうですね。むしろ率直に話題にしていただける方が気楽かもしれません。でしょでしょ、リーナは気にしすぎなの。まあジョゼがそう言うなら。フランス上院議長ローラン・ダンベルクール様、素敵なおじ様よね。ダンディークールって感じ？ごめんなさいね、ジョセット。お父様よね。ええ、ローランは私の父です。だからどうというわけでもないのですが。まあ有名な方だもんね。国をなくしたヨーロッパ人としてはどうしても気になっちゃうとこだし。フランスは運が良かっただけですから。それこそケベックの皆様のおかげで。同じフランス文化圏として当時のケベック市民も最初から歓迎だったみたいですし、今の私たちだって正直オタワの連邦政府より親近感ありますね。ああ、エレンはカナダ側の出だったのよね。悪い人じゃないんでしょうけど、エレン、そりゃ政治家の娘が最前線でオービットダイバーとくれば世間体もいいですもん。ほんとしっかり応援してくれちゃってね。それでも自分の力で届く限界を知りたいのは確かですし、エースとしてここまで来れたことには感謝してますわ。それでどう？宇宙は。そうですね、遠くまで来れたなって実感はあります。遠くか。ええ、こんなのただ船に乗せてもらっただけですのにね。そのただ船に乗せてもらうために散々努力したんでしょ。謙遜しない。その通りよ。本当にもうここまで来るのにどれだけ苦労したことか。ありがとう。でもそういうことじゃないの。まあそっか、たかが地球周回軌道、そんなにいいとこでもないし。遠くといっても低軌道でたったの500キロ、横にしても大西洋だって分かれやしないわ。リーナさん？みんな、本題
2人の行く先はまだまだこれからってこと。この大気圏の向こうに本物の遠くがあるんだから。ですね。これからが本番と。兵士の本分を尽くさせていただきますわ。そういうこと。会心のオービットダイブ期待してるわ。リーナはストレートだね。あら、そう？この2人なら大丈夫だと思うんだけどな。そこだけは同意だけどさ。交換種スコア見せてもらったけど、すっごいもんね。まあそうですね。結局降りるとこだって家庭に過ぎないんですから。でも所詮演習は演習ですよね。シミュレーターですし。そうでもないわ。再突入中にできることって限られてるから、演習通りの操作さえできれば大丈夫。そういうものですか。もちろん私もまた聞きだけどね。でも逆に言えば演習でやった以外のことをしてる余裕はないはずよ。そうそう、本物の G を感じながら演習通りできたら、もう勝ったも同然感じちゃそうですよね。まずはそこからで。それに今回はこの超大規模作戦でしょ。最新兵器も投入されるって話だし、肝心の背部突入もかなり高い成功率が見込まれてるわ。新型爆弾 G 弾でしたっけ。それそれ、家の説明通りなら二人にも最強の梅雨払いになるはずよ。モニュメントを吹き飛ばすって話ですよね。本当にそんなことが可能なのかしら。昔ソ連軍が核を直撃させても崩しきれなかったそうですし、それを根こそぎって、相変わらず機密だし、アメリカ軍独占だし、よくわかんないよね。すんごい S11 なとか、反応炉のかけらだとか、噂もいろいろ。まあ、一応日本の背部2つで実戦証明済みってことになってるのよね。横浜の方、ルシファー作戦ではまだテスト段階だったって話だけど、最近の方の佐渡島、アイスバーグ作戦では G 弾戦術そのものまで確立したそうよ。アイスバーグはアメリカ軍とインペリアル主体だったから、私たちが参加してないんだよね。そうなのよ。オービットダイバーズの突入作戦が初の完全成功よ。記念すべき一戦だったのに。効果兵の生還率も格段に上がったって話だから、二人とも安心してにゃ。そうですね。教官からもその辺は聞いてますし、期待してます。今回のバビロン作戦もアイスバーグを完全に踏襲してるからね。おまけに今回は規模も桁違い。ほんと期待していいわよ。はい。じゃあブリーフィングってわけじゃないけど軽くおさらいね。本作戦オペレーションバビロンはユーラシアに存在する全ての背部を同時攻略する人類史上最大の軍事作戦よ。国連の統率のもと EU、アメリカ、ソビエト、インペリアル、英雄、コセアン全ての国家が参戦するわ。まず第1フェーズではセオリー通りユーラシアの全背部に機動爆撃を実施済み。これは本艦も参加したわ。続いてユーラシア沿岸部の背部に対して各国陸海軍が連携して一斉攻撃を仕掛ける。
これが第2フェーズ。現在も進行中よ。若干内陸寄りの背部に対しては海からの長距離攻撃と小規模の機動効果を実施。大陸中心部の背部には第1フェーズから機動爆撃を継続しているわ。これは第3フェーズに備えてのレーザー級排除とスタブ内のベータを可能な限り地表近くへ引きずり出すのが目的ね。敵三次増援を直接攻撃中の全背部で確認した段階で第3フェーズに移行。いよいよ新型爆弾による一斉爆撃を行う。まずユーラシア沿岸部の背部を対象として第一次攻撃を実施。さっきも触れたけどジーダンが宣伝通りの代物ならこれでモニュメントやメインシャフトの地表ごとスタブの一部そして地表に引きずり出してたベータを根こそぎ持っていくはずよ。第一次攻撃の成功を確認した段階で間髪入れず残る全ての背部に第二次攻撃を実施。もちろんこれにはカシュガルオリジナル背部も含まれているわ。ジーダンも最大規模で投下される予定よ。同時に第一次攻撃対象背部では第二次攻撃の実施を待たずに第4フェーズに移行。第二次攻撃対象背部ではジーダン爆撃の成功が確認され次第の逐次移行となるわ。いずれも敵増援が発生する前にメインシャフト資金でえぐったスタブ波構から最大戦速で反応路突入を仕掛ける。これは従来の周辺ゲートからの突入より格段にメインシャフト付近に到達しやすい特急直送便よ。沿岸部は海から陸から内陸部は周回軌道から、あらゆる手段をもって反応路を吸収する。ご承知の通りあなたたちドラード中隊の出番もここね。はいはい。目標ナンバー11ブダペストハイブ。ジョセットにしてみればリヨンじゃないのは残念かもしれないけどブダペストはヨーロッパ奪還の要よ。はい。これまで全く手の届かなかったヨーロッパ大陸中央の背部を一気に殲滅できる。もちろんフランスのリヨンも北欧のロバニエにも東欧のミンスクも。ヨーロッパ奪還、ユーラシア奪還。そう人類は地球を取り戻すのよ。本当にこの日が来たのね。そうだね。本当に来たんだ。いけるんでしょうか。私たちが本当に。いけるわ。もっと遠くへ。本物の自由がある世界に。艦隊司令より全艦に達する。バビロン作戦は第3フェーズに移行。繰り返す。作戦は第3フェーズに移行。
アメリカ戦略機動部スピリット・オブ・バージニアより北米航空宇宙防衛司令部機動戦意完了。発射命令、待機に入ります。スピリット・オブ・ネバダ、同じく機動戦意完了。スピリット・オブ・ローウェイズ、機動戦意完了。姿勢安定、問題ありません。ノーラッドよりスピリッツ各機、機動戦意完了了解。発射命令を待て。諸君、ついにこの時が来た。大統領からの発射行動を確認。全5次元降下弾と発射可能状態に移行。随分と遠回りをしたが、人類はこれで勝利する。第一次攻撃を許可する。全艦5次元降下弾発射。全艦5次元降下弾発射。作戦司令部より入電。新型爆弾による第一次攻撃はレーザー迎撃を突破。全弾命中。繰り返す。全弾命中。全ての対象配備でモニュメントと地上展開ベータの壊滅を確認した。いけるぞ。私たちは見てた。今の見てた。すごいすごいすごいすっごい。次は第二次攻撃。オリジナルハイブ、お願い。何今の。ジーダンの衝撃波。電磁波の類かしら。オーロラみたいなのも見えたし、電磁嵐の一種かも。でもこの高度まで影響が届くなんてさすがの威力ね。第二次攻撃も全弾命中。オリジナルハイブもモニュメントごとメインシャフトの半ばまで吹き飛ばしたそうだ。あとは突入して反応炉を潰すだけだ。最短距離でいける。人類は勝つぞ。全艦機動離脱命令に備えよう。ドラード3、ドラード4、聞こえてたわよね。いよいよ出番よ。はい。念のためそっちでも再突入閣のステータスチェックをお願い。あと装備品の固定もね。了解。軌道離脱噴射まではまだ時間があるから落ち着いて。水分補給は今のうちよ。エレン、ジョセット、生きて勝ちを祝いましょう。祈っているわ。二人が私のラストダイバーズになることを。わかりました。リーナさん、約束します。必ず。次は地上で会いましょう。ベータのいない平和な地球で。二人ともありがとう。マイヤ、そっちはどう？もうちょいかかるかな。サスペンションが意外と手強い。了解。さすがに軌道離脱の時はこっちにいてほしいのだけど。間に合わなさそうなら仮止めで戻るから連絡入れるね。もうこっち汗だくで早く戻りたい。ほんとお疲れ様。
どっちにしてもカーゴの話で一度軌道港戻るから、シャワーブース寄る時間もあるんじゃない？最高だね。じゃ、また後で。こっちもステータス再確認と、その前にこれは電磁パルス。なんかパターンの記録が違う、まだ続いて。何これ。嘘、軌道離脱噴射はまだ。高度計の故障。ドライブ3よりマザーグース、軌道離脱始まってます？まだ確認が。マザーグース、この音は。高度が落ちてる。軌道速度やっぱり変わってないのに、なんで？どういうこと？ねえ、どうしたの？アルメリックに艦隊司令、軌道要素が急激に変化している。一体何が起きてるんだ？こちらフェルディナス、同じく高度がどんどん下がってる。落ちてるわ。この軌道要素ありえない。近地点で大気圏内に突っ込むぞ。なぜ？マザーグースよりカッキー、落ち着いて。今の高度と軌道速度があればまだ大丈夫よ。状況を。大気圏に落ちる。マニュアルに切り替え軌道高度を上げる。こっちもだ。ゴーイングマニュアル、軌道線に噴射を。みんな待って。艦隊司令の指示を密集体系でマニュアルは。電磁パルスがまた。なんてこと。まさかこの規模で。さっき見たパターンを思い出すのよ。多分あと少しでピークアウトが。だってシステムは落ちてるはずなのに。そうか、もう噴射に火を入れてたから。メカニックに切り替え RCS 手動転換。駆逐艦で有視界飛行。冗談きついわ。アナログ時計なんて冷戦の遺物だと思ってたけど、こ
こんな時に役に立つなんてね。予備システムいけるかな。よし。ここ30分ぐらいは病んでる。さっきパターンから読んだ通りね。それにしてもまずいわね。チャンスだったのに、この一戦で勝てたかもしれないのに。それでもね。気持ち切り替えていかないとね。電話？マザーグースコックピット、そちらは？リーナさん、リーナさん、よかった、無事ですか？大丈夫。そっちも怪我とかない？はい、軽くぶつけた程度で、さっきエレンとも話して無事を確認してます。それで戦術機のシステムは上がったんですが、通信が繋がらなくて。そっか、戦術機側は自動再起動でうまく上がったのね。駆逐艦側のシステムはまだ落ちたままなの。これから再起動するからちょっと待ってね。え？じゃあこの通話は？そういえば顔も出てないし。ああ、別系統の関西電話がちゃんと戦術機ともつながってたみたい。設計者に感謝ね。そうだったんですね。もうずっと繋がらなくて、私てっきり。ごめんなさい。実際ちょっと気を失ってたみたいだから。再起動するから一旦切るわね。はい。さて、いよいよ再起動よ。制御系問題なし。管制システム再起動。少なくとも
問題なさそうね。しばらくは大丈夫か。駆逐艦乗りの脆さが露骨に出ちゃったか。機体チェック。これはカーゴベイに損傷箇所多数。それにマヤバイタル反応なし。わけないじゃない。船を把握しないと、状況を確認しないと。そうよ、私には責任が。ごめん、マイヤ。ごめんなさい。マザーグースより艦隊司令、応答してください。マザーグースより第三戦隊各機、生きてたら返事をして。繋がりませんか？ダメね。この辺りの電波状況は落ち着いてるはずなんだけど。まさかみんな落ちてしまったんじゃ。いくらなんでもそれはちょっと考えにくいわ。さっきも言ったけど、このコード自体の電波状況は落ち着いてるの。レーダーも一定範囲には効いてるし。ただ観測情報を突き合わせてみたんだけど、どうもこの軌道の上下に電波妨害層らしきものがあるみたいなの。電波妨害層？そう、電波が反射されたり吸収されたり、感覚としては電離層の上乱に近いわ。
ことは、軌道校とも連絡がつかない。そうね。時々向こうの電波は拾えるんだけど、何かが読み取れるレベルじゃないわ。大丈夫よ。軌道校そのものは無事ってこと。そうですよね。すみません。こっちの位置情報と管制要請のビーコンは出し続けてるから、向こうでも時々は拾えているはずよ。はい。で、地上の方も似たり寄ったり。作戦司令部もエドワーズも反応なし。ノーラットが何か緊急信号を出してるんだけど、こっちも詳細不明。下の作戦状況を知る術もなし。参ったわね。それ、直接別のコードに移動して確かめることはできないんでしょうか。検討はしてみたけど、いくつか不確定要素があってね。そもそもさっき説明した電波妨害層こそが私たちを襲った電磁パルスの正体かもしれないの。つまり妨害層を通過するときにまた電子システムがやられるかもしれない。さっきは無事復旧できたけど、一度か負荷をかけたってことに変わりはないからね。一度ダメージを受け劣化した部分が今度は完全に焼き切れる可能性もある。そういうこと。現時点ではまだちょっと犯したくないリスクね。それにさっきの衝突でその推進剤タンクの一つがやられてるの。それはもう何度か軌道変更をかける残量はある。でも状況が確かになるまでむやみにはふかしたくないところね。なるほど。つまりは現状様子にしかないと。そうなるわね。軌道上の電磁波異常自体は珍しいことじゃないし、数時間、長くても数日で回復することも多いから。数日、このフライングコフィンで。幸い電源系は無傷だから、酸素と水ならかなりの長期間持つわ。はい。あと確認だけど、そっちの蛍光亮色は国連軍規定通りよね。はい。無重力下であまり動かないならさらに数日は持つでしたっけ。その通り。二人とも持ち込んでるのはフランスタイプでしょ。美味しいって評判じゃない。羨ましいわ。そうですね。もしアメリカタイプだったら2日で自殺したでしょうし。もし数日経っても事態が好転しなかったら、こっちの食料を渡しに行くわ。スタンダードだけどね。そんなことできるんですか？ええ。再突入核には一応簡易エアロックがあるし、中は余圧されてるでしょ。換気はされてないから長居はできないけど、食料箱ぐらいの大きさなら装甲カプセルと管制モジュールの整備ハッチ経由で受け渡せるわ。そうだったんですね。私も実際に EVA でそっちに行く日が来るとは思ってなかったわ。排泄物パックも交換持ってくから、ちゃんと水分取ってね。欠席できたらシャレにならないから。了解です。
あと起動効果用ウィンドウの3番から筋力維持プログラムが呼び出せるわ。後で確認して。効果教本で一応操作は把握してます。毎日必ず2時間は実行してね。何もしないと1週間で再突入どころじゃなくなるから。了解。必ず戻りましょう。強いですね、リーナは。マイヤさんのことだってあるし、こういう事態に慣れてるなんてはずもないのに。駆逐艦乗りの方はいつも宇宙、壁一枚向こうの死と向き合っているからかしら。どうかな。正直こないだの接触事故なんて駆逐艦乗りの脆さを見せつけちゃったわけだし。それに壁一枚向こうが地獄ってのは2人みたいな英士にこそ当てはまるんじゃない？私たちはただいつも安全圏から眺めているだけよ。そんな、それはリーナ、駆逐艦乗りが責任を感じるところじゃないわ。そうですよ、駆逐艦乗りに感謝してないダイバーなんていない。ベテランだってみんな口を狭めて。ありがとねジョセット。でも本当にそうなの。私も何人ものダイバーを死なせてきたから、こんなことになっちゃった今偽善って思うかもしれないけど、2人だけは生きて返したいの。リーナ所詮わがままみたいなものよ。だから強く見えるのかもね。そんなことありませんよ、リーナさん。ジョセット。いえ、わがままでも何でもいいと思うんです。リーナさんがいなければ私たちは死んでたかもしれないのは確かなんですから。いいこと言うわね、ジョゼ。その通りよ。2人とも。というわけでまだ数日よろしくお願いしますね。了解。宇宙では一応ベテランなんだからお任せくださいな。ところでリーナ、この一連の事故というか異常事態、一体何が起きてるのかしら。そうね、あの G 団の一斉投下と無関係とはさすがに思えないけど。結局のところ今考えても仕方ないわ。分かってるのはとりあえず現状は落ち着いてるってこと。それで十分じゃないかしら。そうですよね、本当にそう。ジョセット？すみません、こんな時に。ただあれは何かと思って。あれ？はい、上の空が。あれ、台風か何か。嘘、そんな。
そうね。あの G 団の一斉投下と無関係とはさすがに思えないけど。高度が落ちてる。起動速度やっぱり変わってないのに。リーナさん。ちょっと気になったことがあっただけ。おはよう二人とも。よく眠れた？ごめんなさい。そうね。そこそこには。棺桶生活にも慣れてきたわ。エレン。おはようございます。こちらもなんとか。状況は？地上からの通信波は漏れてすら来なくなったわ。妨害層が活発化してるのかも。それに目視しただけでも何機か低軌道衛星の大気圏落下を確認してる。多分自動姿勢制御の限界を超えたんだと思う。地上側が軌道との交信を諦めたってことかしら。ヘレン、それはないわ。軌道通信網なしには軍の撤退だってできないんだから。軌道校の方はどうでしょう？なんとか地上と交信しようとしてるような断片が拾い始めてるけど、こちらからの呼びかけには反応なしよ。この船は未だ発見されずですか？そうね。ビーコン程度の出力じゃ妨害層を超えられないのか。運が悪いのか。やっぱりもう軌道港に向かってしまうしかないんじゃ。それでリーナ、昨日言ってた観測結果出た？私たちはそれを信じてないと。エレン、ジョセット、これはあくまで私の推論だけど、冷静に聞いてほしいの。今何が起きているのか、これから何が起きるのかを。冷静になれない話なのね。でも分かったわ。それでも言うと決めてくれてありがとう。まずこの写真を見てほしいの。これは少し前、
南太平洋上空を通過中に撮影したものよ。何か気づかないかしら。そうね。映ってるのはチリかアルゼンチンか。別にベータがいるわけでもないし。これって最初の日に変な雲の動きが見えたところ。そういえば。でも今は雲も映ってないし。あれ、これ雲が全く映ってない。確かに。嘘。これってまさか。エレン？リーナ、この写真すごくくっきりと写ってない？特に地平線っていうのかしら。地球の縁のあたりが。その通りよエレン。そういうことなの。何？どういうこと？エレン、リーナさん、それって。この写真、大気が映ってない。どういうことなのリーナ？まさかジーダンで地球の大気が吹き飛んで。そんな。違うわ。地球にはまだちゃんと大気は存在している。この写真のあたりにないってだけで。そりゃジーダンが何か巨大な気圧差でも生んだってこと？それだったら影響は一時的なもので終わるはずよ。おそらく地球の重心、重力分布が狂ってしまったのよ。しかも相当大きく。重力。ジーダンの第二次攻撃が終わってあの事故が起きた時、艦隊の対地高度が落ちていくように見えたのは多分そのせいなの。重力が狂うってどういうことですか？もともと地球の重力分布は地球内部の密度構造の影響を受けることで場所によって若干のムラがあるものなのよ。もちろんそれは極めて微細な誤差でしかないはずだったんだけど、それが大きく狂ったとしか思えない。そんな。だって地球ですよ。重力ですよ。そのものが簡単にどうにかなるなんて。密度構造が変わった。つまり重力を狂わすだけの大きな質量が地球内部に出現した可能性もあると。ジーダンのせいで。否定はできないけど正直全くわからないわ。どれだけ論じても今の私に答えを導くことはできない。私に言えることは何らかの理由で重力が激しく狂ってしまったということ。その理由は私たちの想像をはるかに超えたものであること。けれど現実にその影響で地球の大気が偏っているということよ。嘘よ。そんなことって。地球はどうなってしまうんでしょうか。大気の状態から想像すると現在の狂いはそうね、重心が地球の中心から 0.1% 程度ずれてしまったのと同じような状態ね。事故直後はもっと混沌としていたようだからこれでも落ち着いてきているわ。だから私も気づくのが遅れたんだけど。落ち着いたと言ったって。地球の直径にして 0.1% のズレ、距離にして13キロ以下。でもね、それだけで十分なのよ。地球全体を覆う大気。人間が空を見上げれば巨大な体積があるように思えるけど、人間にとって大気と呼べるのはせいぜい1万メートル程度。10キロの距離なんて戦術機ならひとまたぎの距離でしょ。その薄い隙間で私たちは生きてきた。そう。
たった1、2キロずれただけで致命的になる薄い生存圏で。細かい理屈はもういいじゃない。地球の重力分布が狂って大気がユーラシア側に寄ってしまった。そういうことね。そうね。この状態がいつまで続くのかはわからない。ずっとこのままなのかもしれないし、また大きな変化に襲われるかもしれない。今はそう見えるだけで、単に重心がずれたという話じゃないんだもの。狂ってしまったものが今後どうなるかなんて、私には。いいえ、人類には分かりようがないわ。ただ、いずれにせよ、あと数日このままなら、さらにひどいことになるわ。これ以上にひどいこと？地球にはもう一つあるじゃない。たった数キロの厚さしかなくて、ちょっと偏るだけでも困るものが。大気よりは影響が出るのに時間がかかるみたい。でも時間の問題よ。いいね。ジョセット、本当にいいの？北大西洋超大型津波、仮称アルファ1、整形5度騰進中、アイルランドイベリア半島壊滅、原則を認めず。アルファ1、グレートブリテン島およびビスケー湾に到達。波高1400メートル。アルファ1、フランス本土直撃まであと30。神様。5、4、3、2、1。ガス購入沿岸に直撃、内陸部へ浸透中。アルファ2到達まであと600。終わったわ。ジョゼ！終わったのよ。フランスもフィンランドも何もかも。リーナ、重力偏差は？計測値変わらずよ。このまま世界はもう。どうすればいいのかな。何を言ってあげればジョセットは。もう意味のないことなのかな。私たちはそれを信じてないと。まだ諦めるわけにはいかないのよ。私の分析と予測が正しいのか試すチャンスね。本当にギリギリね。でも不可能じゃない。行くわよ、マザーグース。 RCS 点火。 RCS 停止。軌道傾斜角変更噴射
スタンバイ。カウント省略。点火。10、9、8、7、リーナ、どうしたの？ 3、2、1、停止。軌道変更完了。オールノミナル。軌道変更？一体何を？まあ、ちょっとね。誰か。リーナさん、この音は、これは、広域無線をサーチしてるの？そんな、無線なんか拾ったって、もう。電源の果てに我らはいる。こちらはアメリカ合衆国陸軍シアトル臨時司令部である。この通信を聞いている全ての艦艇に告げる。我々はシアトルにて健在である。繰り返す。我々はシアトルにて健在である。ハワイへの集結が困難な場合、北米西海岸を目指せ。繰り返す。北米西海岸を目指せ。電源の果てに我らはいる。リーナ、これって。大西洋に展開する全ての部隊がアプレス基地またはメイン水沖400キロ地点に集結せ。東海岸にはすでに接近不可能と判明している。必ず集結地点へと直行せよ。生きてまた会おう。生きてる。誰かが、人が生きてる。こんな世界でも生きるために。見て、二人とも。今、私たちは北米大陸を通過してる。よく見て、この地球の海と空を。大気がある！なのに、海にも飲み込まれてない！そう。この辺りは、ほぼ元の1気圧を維持してる中間点。津波のパターンもあらかた調べたけど、北米、特にカナダ方面は、このまま無事に済みそうよ。もちろん、カナダの東、ケベックもね。エレン、ジョセット。私の故郷は海に沈んでしまったわ。ジョセットの本当の故郷だって確かに失われてしまった。でもあなたの今の故郷、生まれ育った土地、それは無事なのよ。我がフランス共和国、この未曾有の危機を自由と平等と友愛をもって乗り越え。これは。この声。神直、手にしたパンを分け与えよ。この大災厄を生き延びた幸運を全ての人類に分け与える。自由と平等の火を絶やさぬ。この時を戦う全ての戦友を抱きしめろ。参ったわね。こんなところであのおじさまの声を聞くなんて。
ジョゼット、そのジョゼ、帰りましょう。そうや、私たちの故郷は生きてるじゃない。生きて帰ってまた戦えばいいのよ。そうよね、そうだよね。私いいの、もういいのよ、分かってるから。マイヤ、この子たちは絶対生き残るよ。生きて返してみせる。だからそれまで待っててね。位相が揃うタイミングを狙えば繊維軌道を一本通すこともできそうね。そろそろ寛解剤投与の時間ね。そういえばこれも冷戦の遺物だっけ。これが歴史ってものなのかもね。続けられる人間がいるうちは続けてかないとね。一般市民に低体睡眠仕込むわけにもいかないものね。同じ北米なら妨害層データも揃ってるし、そっちも解析しといた方が良さそうね。これでよしっと。
おはようお二人さん。気分はどう？おはようございますと。やっぱりだるいわね。おはようございます、リーナさん。まあ少しは慣れてきたと思いますけど。ごめんね二人とも。もう少しの辛抱だから。リーナが気にすることじゃないわ。そっちこそずっと普通にしてるんでしょ？大丈夫なの？戦術機のコクピットよりは居住性いいからね。本来4人のところを1人で広いし。そっか。でもほんとお疲れ様。で、そろそろ時間じゃありませんか？あら、ジョセットもだいぶ駆逐艦乗りの感覚が染みついてきたわね。上等上等。だといいんですけどね。はいはい。というわけでお待ちかね、レディオフランスの時間よ。エレン、どうかした？リーナ、そっちのカメラでケベック方面映せるかしら。モントリオールのあたり。こっちのじゃ解像度が低くて。了解。でもどうしたの？何か黒い煙のようなものが見えた気がして。これは自由を愛するセリー諸君、栄えあるフランス国と大西共和国連合はここに第6共和制の樹立を宣言する。何なのこいつ。第6共和制ってどういう意味よ。私たちの政府は第五共和制って呼ばれてるんです。だからこれはこれってそんな。我々は諸君らを理解し、今や革命はなった。クーデター？なんで？どうして？すでに我々は祖国に作った敵を排除し、我ら兄弟の死に追いやったアメリカとの戦端を開いた。クーデターだけじゃない。対アメリカ戦争ですって？そうです。こんなの何かの間違いです。こんなのきっとドラマか何かで。東海岸沿岸でも黒煙らしきものを確認したわ。細かくは拾えないけど無線量も増大してる。これは確かに。これに先立ち、我らは政府に潜んでいた反革命分子の処刑を断行した。元首相ジャンポール・ルロワ、元農林事業総局長ビクトル・モンクレア。こいつらふざけてるの？元近代陸連合とミシェル・ド・シャーレット。元上院議長ローラン・ダンベルクール。ジョセフ。間もなく通信傍受権を離脱するわ。こんなことって。こいつら
はおかしいわよ。許せない。こんな時に人類同士で争うなんて絶対に許しちゃいけない。こんなこと絶対に。軌道分析完了。これはむしろ今しかないのかも。エレン、ジョセット。こんな時で申し訳ないんだけど、違うわね。今だからこそなんだけど、二人が降下できる軌道が見つかったわ。ルーナ、本当に？ええ、さっき新しい降下軌道の分析をしてたところだったの。たった今結果が出たわ。新しい？降下目標、アメリカ合衆国西海岸北端、ワシントン州シアトル。アメリカシアトル？そうか、確かに。そうよ。今聞いたこの状況下、東海岸に降りるのは自殺行為だわ。フランス領でもアメリカ領でも。カナダ領は、いやダメね。首都オタワはモントリオールの隣。巻き込まれてないわけがない。もともと食料事情なんかも西の方が良さそうだったのよ。それで念のため検討してて、こんなことになるとは思ってもいなかったけど。一応カナダ側のバンクーバーにも降りられる軌道だけど、内戦、戦争ともなれば状況が不確定すぎる。シアトルは環境も安定してそうだし、アメリカ以外にも日本やアジア各国が逃げ込んできてるみたいなの。ああ、この間の無線でもそんなようなことを言ってたわね。ええ、だから多分二人の亡命も受け入れてくれるはずよ。そうね。おじさまがあんなことになってしまった以上、ジョゼの生存も知られたら危ない。念のため聞くけど、エレンはカナダ側に戻るつもりがある？ないわ。私は絶対にジョゼを守る。それにあんな連中近づきたくもない。わかった。私が言うのもなんだけど、ありがとう。当然よ。ジョセット。お父様のこと、本当に何と言っていいのかわからない。でも、今しかないの。二人が生きて帰るなら。嫌です。帰るって何ですか？帰るところなんてもうなくなっちゃったじゃないですか。ジョゼ
がこんなことになって、それでもなんとか生きていけるかと思ったのに、戦争まで始めて、もうたくさんよ。こんな世界生きてたってしょうがない。ジョセット、お父さん、お父さん。あの時あんなことを言わなければよかった。こんなことになるって分かっていたら絶対に。もうやり直せない。だったらこんな世界でこんな世界なんかで。ふざけてんじゃないわよ。こんな世界だって私たちは生きてるのよ。生き延びたのよ。オービットダイバーになってあの時軌道にいた。ただそれだけで私たちはあの地獄から逃げさせてもらえたのよ。そうよ、私たちを軌道に上げてくれたみんな、世話をしてくれたマイヤ、ずっと全力を尽くしてきてくれたリーナ、そういう人たちにたまたま守ってもらえる場所にいて生き延びたのに、何も返さないまま勝手に死んでいい権利なんてあるとは思えない。大体おじさまが殺されたのよ。悔しくないの？悔しくないわけないじゃない。でも私にはどうしようもないもの。おばさまはお姉さんだっているんでしょ。まだどうなったかなんてわからないわ。それはでも地球のほとんどが海の底なのよ。あのお母様が生きていけるわけないじゃない。だったら通信でも何でも確認して。割り込みでごめんなさい。今回の離脱軌道が使えるウィンドウは前後1時間程度もないわ。今すぐ軌道変更をかけてやっと滑り込めるかってとこなの。それにケベック上空の通信だって次はいつ拾えるかわからない。それを待つ余裕はもうないのよ。ジョゼ、何より私があなたに死んでほしくないの。生きてほしいの。みんな死んだわ。中隊の仲間だってどうなったかわからない。目の前で何億もの人が死んだのよ。この上ジョゼが死ぬところを黙って見てろなんて私には耐えられない。ジョゼはどうなの？私が死んでもいいと思ってる？一緒に死んでほしいって思ってる？そんなわけないじゃない。ダメよ。エレンは絶対に生きて帰らないと。はい、結論出たわね。リーナさん、忘れたの？2人は再突入閣の仲なのよ。相手に生きててほしいなら2人で降りるしかないの。戦術機は2機でエレメントだもんね。もちろん降りてから片方が死ぬのは勝手だけどさ。リーナにしてやられたわね。何よ、最初から私たちに選択肢なんてないんじゃない。あら、相棒に自殺願望があるまま起動効果できるなんて思っちゃダメよ。若者は若者同士ちゃんと拳で語っとかないと。若者ってリーナほとんど同じ世代でしょ。はあ、
駆逐艦乗りの年を聞くとか。エレンもなかなか命知らずね。さてジョゼ、結論は？もうお二人には勝てませんわ。生き延びましょうエレン。何があってもそうこなくっちゃ。さあ、それじゃ行くわよ。お手洗いは済ませてシートベルトのご着用。了解。マザーグースよりドラード各機。もうすぐ分離コードよ。問題ない？ドラード3よりマザー再突入核システムチェック完了。オールグリーン全装備固定完了よ。ドラード4よりマザーグースオールノミナル全装備固定完了です。マザーグース了解。アンビリカルコネクタ開放に備え、ドラード各機は全系統切り替え状況を確認せよ。ドラード4全系統切り替え確認完了。ドラード3よりマザー全系統切り替え確認。再突入核の操縦受領準備よし。切り替え確認了解。再突入核制御切り替え完了。ドラード3 You have コントロール。ドラード3 I have コントロール。制御切り替え完了確認。コネクタパージ。ドラード3パージ確認。問題なし。ドラード4コネクタパージ確認。問題ありません。マザーグース了解。いよいよね。最終確認よ。はい。通常の起動効果と違ってレーザー迎撃の心配だけはしなくていいわ。ついてるわね。よって通常行う大気圏突入後の再加速噴射は不要。後方プログラムは書き換えてあるから、演習より早く大気減速が起きると思っておいて。了解。予想される最大減速度は 3G 程度。再加速からの急減速で 8G になる通常効果に比べれば三輪車のブレーキみたいなものね。とはいえ2人は長い無重力環境で筋力も心肺機能もかなり低下してるわ。筋力維持プログラムでだいぶマシにしてるとはいえ油断は禁物よ。減速中の姿勢制御には細心の注意を払ってね。了解。最終的にはシアトル西南西から海岸沿いにアメリカ領に侵入。まあ迎撃機は上がってこないでしょうけど通信はオープンでね。向こうが発砲してこなければせいぜい友好的にやりますわ。優しくお願いね。あと気をつけてほしいのは成層圏突入後の降下軌道よ。一応全行程で気圧が正常な領域に侵入するようにはしてあるけど、走行カプセルで下手に姿勢制御をかけると結構進路がずれるわ。本来これでレーザー級の迎撃を振り切るための仕組みだからね。であまり南にずれすぎると大気密度が急激に薄くなってしまう。そうだったわね。対地レーダーをよく見て危ないと思った時は基本北側に振るように。いいわね。はい。さて何か質問はある？そういえばレイナさんはどこに降りられるんですか？というか今更ですけど、やっぱり駆逐艦ごと降下するのは難しいんでしょうか？そうね。一応不可能じゃない設計だけど普段からあまりやらないものよ。駆逐艦の大気圏内空力特性をガタ落ちにするからね。それに今回は衝突時に受けたダメージによる応力不安、大気圏内姿勢制御用の推進剤残量、
正直リスクが高すぎるわ。だから私の方は2人を分離してからね。なるほど、そうだったんですね。まったく最後までご迷惑をおかけしますね。いいえ、それが駆逐艦乗りの務めだもの。心配しないで降下してね。了解です。本艦最終突入機動船員まで120。機動船員噴射スタンバイ。了解。機動船員噴射スタンバイ。今日まで本当にありがとうリーナ。ドラード4機動船員噴射スタンバイ。リーナさん、帰ったらぜひ食事でも。シアトルにフレンチミールが残ってたらですけど。ジョセット。あ、というか到着後リーナさんを拾いに行かないといけないのでは。そういえばそうね。市街地に駆逐艦で降りるわけにもいかないし、アメリカ軍基地空港への通達もさすがに間に合わないわ。エレン、ジョセット。この船はね、もう大気圏には突入できないのよ。最初の事故の時にね、カーゴと一緒に耐熱シールドも破損してしまっているの。この船はもう地球には帰れない。そんな。まさかレイナは。あの日からずっともう帰れないって分かってて。大丈夫よ。最後の推進剤で軌道口への開口軌道に乗ってみる。妨害層でシステムが壊れても軌道に乗っちゃえばなんとかなるからね。嘘よ。そんな都合よく行くわけがないわ。リーナさん、今からでも間に合います。こっちのカプセルに乗れば途中でパラシュートとか。無茶言わないで。生身で乗ったらそれこそ死んじゃうし、もう最終軌道に乗ってるんだから。それにね、ジョセット。駆逐艦乗りが船を離れたら誰が2人を降ろすのよ。それはそうですけど。今ね、私は駆逐艦乗りとして、一人の人間として初めて誰かを生かすために軌道から人を送るの。この大一番、あなたたちにだって邪魔はさせないわ。諦めないでね。きっとよ。絶対よ。2人は私のラストダイバーズ。必ず地球に返してみせる。どうしてあの人は。
い。それがリーナに報いるたった一つの方法なんだから。了解。ドラード3よりドラード4、走行カプセルを開放するわ。個別制御スタンバイ。ドラード4個別制御スタンバイ。これが起動効果。これがずっと待ち望んでいたはずの。ドラード4、ジョーゼル、怖がらないで。しっかり状況を確認する。了解。大丈夫、私はやれる。その息やリーナと約束したもの。私たちなら絶対いけるわ。体が重い。それでも負けてられないのよ。カプセルが開かない。ドラード4より3、走行カプセルが開かないの。落ち着いて。予備爆細胞に点火。了解。爆弾ドロと転換。ダメ。隙間は空いてるけどパネルが弾け飛んでいかない。どこかに引っかかったの。このままじゃ。どうしてここまで来たのに。ちょっとよく聞いて。これから120人そっちのカプセルを撃つ。撃っちゃうよ。そんなことして期待してるのか。スピンでもしたら立て直せない。なんとかなる。タイミングを合わせて中からの手腕で弾き飛ばして。私はもういいの。エレンは一人で。3、2、1。やったわ。ジャンプユニット緊急起動。減速。ジャンプユニットの被弾。左ユニット脱落。右起動しない。そんな動いてよ。いないか。なんで機体がうまい。なんで騙してよ。エレンに近づけない。私は仲間ってヘリコプターが届けない。エレン脱出して。ダメ。スピード止められない。この状態じゃ脱出しても死ぬだけよ。ジョゼ、よく聞いて。もう近づかないで。接触したらあなたまで巻き込まれる。バカ言わないでよ。死ぬなって言ったのはエレンの方じゃない。いいから聞いて。亡命するなら私の名前を使うのよ。あなたの名前は危険すぎる。こんな時に何を。生きてほしいからよ。絶対何があっても。だったらエレンだって生きてよ。逃げ出脱出装置を使えば。いい。敵国なら消防なんてできない。ちょうど居残る属性
受けるはずよ。あなたと私、髪の色も目の色も血液型も、だからこのコードを置いていける。エレン、何でもいいから突き出して手腕で引っ掛ける。視界もレーダーも、そんなエレン、答えて。どこにいるの？コードが減速しないと。でもエレンが生きてほしいからよ。絶対何があっても。お願い、拾って。来た、また更新。ドラッド3、距離120。レーダーロスト。やっぱり見つけられないか。大丈夫、私はマザーグース。投下ミスだけは絶対にしないもの。今まで散々見送ってきたんだ。今度は私の番。ただそれだけ。戦意起動計算完了。軌道離脱噴射準備。長丁場になるかな。まあいいや、もう少し待っててね。点火。
情熱はまだ胸を焦がしてた。再びの約束を捧げて生きる。あなたが呼び私が全部捨てて駆けつけたらよみがえる。美しく痛ましい過去、別の夢になればいい。動かないよこの悲しみの先は見えなくて、許し合う違いなど忘れた広い嘆きの淵、情熱はまだ胸を焦がしてた。再びの約束を捧げて生きる。あなたが呼び私が全部捨てて駆けつけたらよみがえる。美しく痛ましい過去、別の夢になればいい。私だけが生き残ってしまったのね。エレン、リーナさん、マイヤさん、認識メモリープレート。これが唯一残ったエレンが、エレン・エイスが生きてきた証。どうしてあなたが、なんで私が。私は絶対にジョゼを守る。本当に守られちゃったね。二人は私のラストダイバーズ。必ず地球に返してみせる。ごめんなさい。リーナさんは約束を守ってくれたのに、私が。そうよ、私は今生きてるんだ。何億もの死を目撃して、何人もの死に救われて。だったらこれから私ができることは一つだけ。エレン、リーナ、私
行くね。これから私はエレン・エイスになる。ジョセット・ダンベルクールの名前を内に秘めて、エレンとリーナの名前を胸に刻んで。